今日はキューブコウモリが仲間に加わったので、紹介します。それではよしくんお願いします。はーい。まず全体を見回すとこんな感じ。キューブコウモリ状態です。全体を見回すとこんな感じ。これで搭載中央の全部の、キューブが揃ったから搭載中央を作ってみようか。うん。おお、飛んできた。おお、着いた。ワイルド搭載キング完成。おお、すごいね。うん。大きくて大迫力だね。キューブコウモリはブーメランみたいにテレビに出てきたので再現してみました。おお、かっこいいね。テレビみたいだね。うん。おお、肩に乗る。おお、すごい。すごい。よし、じゃあよしくん、今日はプラスパパと一緒に、吹き矢を買ってきたので吹き矢でも遊びます。忍者的忍者的。吹き矢。惜しい。おお、当たったー。すごーい。自分にパチパチ。おお、いいのがやっつけられた。ラスト2つ。いい球飛ばしてあげるぜ。ラスト1。そうだ。やったー。勝ったー。もしよかったら高評価、チャンネル登録よろしくお願いします。バイバイ。また見てねー。よくよしくん。